ようやく冷蔵庫ラック完成しました。そして設置します。もう夜も遅いので慎重に。配線は目立ちにくいかつ邪魔にならないようにして。冷蔵庫入ります。ジャストフィット。後で来るデスクのことも考えておき位置を確認。電子レンジ設置。多少揺れても大丈夫でしょ。免震構造だと思えば、レンジの配線も OK。扉を片手で開けても問題なしです。完了。ここまで長い道のりでした。